だかしら。それがもうホテルにいるんだって。え？なんとコスタ特製スペシャルトロピカルミートです。さあ挑戦者はいるかな。食べたいの？やるしかないね。ようこそ元気な赤毛さん。思いっきり走り回っちゃおう。
グッボーイ、よかったね。飼い主さんにはアモールカードのプレゼント。また来てね。どう？おいしい？私史上最高だ。ごちそうさま。コスタ一番の道具屋はオイラの店だよ。コスタ特製のヘイマテリア一丁。コスタ一丁よっしゃ。コースターを回るなら、フィーが便利ですよ。ディフェンダーは幸せなお菓子。アメリアみたいなアイス。コスタレアモン。やっぱ、ミリーでランデブーのお客さんですか？すみません、今日の受付はもう締め切っちゃったんですよ。そんな、ディファ、どうしよう。ティファ、もしかしてミッドガルの？スラムの？え、あ、そうだけど。ああ、ティファ、君こそ俺のメガネ、愛しのマイハニー。あ、それってジョニー？別に普通じゃないの。ジョニー君から聞いてたのと随分違う。もっとミッドガルのキラキラの素敵な女を想像してたんだけど、なんで私が振られちゃうのかな。ねえ、ちょっと失礼じゃない。いいのいいの。あ、こういうことよくあるから。何それ、自慢？おいジュニー、サボってないで、とっととウィリーを回収してこい。怒鳴らないで。もうみんなして私を見下すんだから。見下しちゃいないだろう。私やめます。またこの流れか。あんたらジェニーの友達だろ。どうだろう、代わりにウィリーの回収を頼めないかな。わかりました、やります。人がいいにも程がある。ジョニーにはいろいろ責任感じちゃうの。だからジェニーに良くすれば少しは罪滅ぼしになるかなって。ああまあ自己満足休め。さっさと終わらせるね。
モールに参加したら。あのああいうところに惹かれたのね。オスタデルソンリゾートにご予約のお客様はこちらまでお集まりください。歩き疲れる前にウィリーはどうですか。仕事っぷり、ああジョニー君、そりゃ好きになるよね。私誤解してたな。あ、ジェニー、ウィリーの回収終わったよ。ああ、いい人すぎる、恥ずかしい。私ジョニー君のことは諦める。あなたが素敵すぎて叶いっこないもの。迷惑かけちゃったお詫びにこれ。
2枚あるから使ってね。じゃあ待って、アモールカード1枚はあなたが使って。ん？素敵な服に着替えてジョニーとアモールしちゃう？誤解してるみたいだけど、私とジョニーはただの友達だよ。本当？ジョニー君の話と違うの。彼そういうところあるよね。それでね、ジョニーって何かと危なっかしいでしょ。だから彼のことを見ていてくれる人がいれば安心だなって思って。お、私にジョニー君を押し付ける気でしょ。違うよ。まあごめん、気にしないで。うん、アモールしてみるね。ティファと話してジョニー君のことが前より分かった気がするし、それに私の気持ちは変わらないもの。じゃあね。コスタでアモールに参加したら、コスタ一番の道具屋はうちの店だよ。リゾートウェアの交換はこちらです。素敵な一日を。コースターを回るならウィリーが便利ですよ。リゾートウェア似合ってますね。ビーチに入りますか？似合ってますね。ビーチに入りますか？じゃあ行こう。かっこよくね。おお！レッド、どうかな？え？ティファはイルカのようにしなやかで、エアリスはクラゲのように柔軟だな。褒めてくれてるんだよね。人間の美醜は私には分かりかねる。ってもんがねえぜ、まったく。お待たせ。クラウド、どうか
かした？え、ああ、いや、ここはその日差しが強い。気をつけろ、焼きすぎると痛い。あとでな。もっとなんかないの？ほら道開けろ。王女、おお、なんだ君たちも来ていたのかね。ああ、今日の目的はエアリスじゃない。もちろん協力してくれるというのなら歓迎するがね。お断りします。それよりこれから私の見せ物が始まる。君も参加するかね。もう待ってないよ。楽しみ。どうだ、私の助手にならんかね。生活はシンラカンパニーが生涯保証しよう。どうしよう。今考えている実験には女の助手が必要でね。そう、新たなる英雄の創造だ。さすが博士。英雄には万人がひれ伏す美しさが必要なのだ。英雄は資質や功績だけではなく印象に対して与えられる称号だからな。君に理解できるかね。よくわかんないけどすごい。よくねえ、君も呼ばれてきたのだろう。何の話だ。自覚がないのか。見たまえ、君の兄弟たちも集まってきたぞ。な、並べろ。はい。何？おい、何する気だ？さあ、実験ショーの開幕だ！
気ぃつけねえと。どうだよ。まあいい。切るんだ。刻む。なかなか面白いデータが出る。
よくだから。